キングオブ呪物。確かにそうやな。どうもオカルトコレクター田中俊樹です。どうも元火葬場職員の下田花尾です。田中さん呪物好きじゃないですか。うん、なんでちょっとすごい有名な呪物ね、まあ、この前も1万円ですごいの買いました。もうええ言うねもうええ言うねもう最強の呪いの最強のいや1万1000円で愛理作のね、うん、どんな絵でしたっけ。ちょっと見せてくださいよ。愛理作の、うん、ああもう飾ってるからね、うん、ムーこうへんから思って望月さん電話しようかな思って俺ムーの来てくれ言って、俺んとこにも来てくれ言って呪いの会話、もしずさん僕んとこにも来てください。あの待ってます。いやもう呪いの会話がありました。もうええねんもうまあ今日もだからちょっとね、うん、田中さんにぜひ手に入れてほしい呪物の紹介なんですけど、あ、はいはい、まあ、これめっちゃ有名っすよ。あ、そう、ホープのダイヤっていう。俺でもなチラッとしか聞いたことないのよ。あ、本当ですか。よう分かってない。呪いのダイヤみたいに聞いたことありません。あるあるある。なんかあるでしょ、うん、それの話なんですけれども、うん、まあこれね今現在ですよ、うん、今現在はワシントンにですね、うん、スミソニアン博物館っていうのがあって、うん、でそこで今保管されてます。あ、そうなんや。でもう世界中の人たちがそのホープのダイヤを見に来てます、うん、あ、eBay で発売せんのそれ。 eBay では発売しないんで。メルカリも。メルカリも1万1000円やったら買うもう1万1000円アイリって書いてない。いや書いてないですやん。ホープのダイヤにうわ。でこれね、事の発端めっちゃ古いんですよ。一応言われてるのは、まあ、9世紀頃って言われてて、うん、これインドで発見されてます。あ、インドなんや。インドでなんかその畑作業してる人がですね、うん、クワでコンってなんか石あるわって言って、でガーってやったらなんか透明のなんかえらいでかいのできて、あ、そんなでかいんなんじゃこれ言うて、で店に行ったら、うん、279カラットのダイヤですよ。聞いたことない。聞いたことないでしょ。279カラット。5カラットとかじゃないの。いや279カラットです。ごっついでかいの。ごっついでかいのが出てきた。でこれがまあダイヤだったんですよ、うん、でこっからこれが発端なんですよね、うん、でそのまあ畑耕してた人、まあそのダイヤうーわーすっげーって持ってるじゃないですか、うん、まあ当時ペルシアの軍がですね、うんうん、そこにね攻め入ってきます、うん、でそしてペルシア軍の人に奪われちゃうんですけど、まあ、これも一応説として一応言われ伝えられてるのが、うん、その人がですねそのダイヤもうやーってもう絶対渡さんぞーっていうその腕をバーン切られて、それごとバーンってこう奪われていった。そっからだからもうちょっと不幸が続くの、うん、でそのペルシア軍 の, その隊長ね、うん、が次その自分の国のね一緒にこう献上するんですよ、うんうん、あ、これなんね、ありました。ましたよ。そう、そしたらめちゃくちゃ喜ぶじゃないですか。ようやったー言うて、こっついやこれ言うて、うん、すごいぞこれ言うて、うん、でその、隊長なんですけれども、うん、原因不明の自死、あ、原因不明、なぜかは全然伝えられてないんですけども、なんかわからんけどその隊長自身がそれでまあ亡くなっちゃうっていうようなことがあって、うん、で、そっからですね、まあ、ちょっと空白期間がガッとあります、うん、まあ諸説あるけど、まあ、今回は省きます、うん、で省いてですね次ね17世紀とかになるんですよ、うん、これインドの、まあ、寺院お寺ですよね、うん、の仏像の額に埋め込められてました。その期間は分からへんね。分からへんけどいろいろなんか経てインドに戻って仏像の額にドンっていうその状態になってたんですよ。で一応現地に戻ってきて、まあ、戻ってきてるんですよね、うん、でそれをまたその盗む人がいるんですよ、うん、これフランスの人が、うん、それ盗むんですよね、うん、で盃んでその先に次ねルイ14世、はあ、なんか聞いたことあるじゃないですか。国王やろ。そうですそうです、うん、でそのルイ14世も結構ね早い段階で結構病死してるんですよね、はあ、で、そのルイ14世の愛人と言われてる人、まあ、その人に、まあ、渡したりとかもしてたんですけど、その人が苦しいって言って急に気を失って倒れるとか。ほうほう。だからそのダイヤを手に入れたやつはことごとく死んでいくとか、なんか不幸に見舞われる、うん、でその人も結局なんかその宮廷内のなんか毒殺事件かなんかに関与してるって言って、うん、まあ、宮廷追い出されちゃって、うん、みたいなことがあって、
でそこから次ですね、正式に持ってたとされてるのがルイ16世なんですよ、うん、でこのルイ16世もまあめちゃくちゃ有名な人で、うん、ルイ16世といえばマリー・アントワネットですよ。あ、呪物が欲しけや1万1000円で買えばいいじゃない結構出すやん結構かかるねのでおなじみのマリー・アントワネットさん、アイリを買えばいいじゃない、アイリを買えばいいじゃないって言って、アイリに頼めばいいじゃん。で、まあ、これも有名な話ですけど、ルイ16世、うん、マリー・アントワネットさん、このお二人、うん、まあ、処刑されてるじゃないですか。あ、されてんな。されてますよね。でそれでまた二人ともこの世を去ります。でそっから、またこうちょっとバッと行きまして、うん、次1800年代ね、うん、はい、1800年代にですね、次オランダに渡ってます。あ、でもやっぱりでかいし珍しいから、うん、いろんなところに渡ってるんでしょうね。でそれであの宝石研磨師っていうね、うん、方のところに行くんですけど、うん、まあ、そこの息子がですね、そのダイヤをね勝手に売ります勝手に売ります。そのお父さんの方はね、うん、何もなかったんやけど、息子はまあ急に発狂して亡くなるっていう。あ、でその勝った相手、うん、ね、相手はなんかね喉詰まらせて亡くなる。めっちゃ死んでんな。でそうなんですよ、でそこから次また1800年代の何十年とかで、うん、そしたら次ねイギリスに行ったりするんですよ、うん、でその実業家の人が持ってて、うん、でも乗馬中に落馬して亡くなるとか、うん、でまた違うところに行って、ロンドンに行って銀行家の人が手に入れて、世界中で。あ、そうですそうです、ほんまにそんな感じ、うん、で最終的に次ね、あのアメリカワシントンポストとかの、まあ、あのちょっと箱入り息子というか、うん、後継ぎと言われてる、そこの人に渡って、でもそこのご夫婦のですね息子さん10歳で亡くなってしまって、そこからもう、うん、あの離婚で破綻でもうわーってなってしまってとか、こうが続くな。そうなんですよ。で最終的に100万ドルで、そのホープのダイヤをね購入した人がいます。これアメリカ100万のダイヤ1億とかってこと。まあ今で言ったらまあまあまあそんなもんですよね、まあ、もっとか、まあ、昔だから、うん、うん、やと思いますわ、うん、っていう感じで、その人が最終、その人も結局ね、なんか事業がもうなんかうまくいかずとか、もういろんなことがあって、うん、で最終的にさっき言ったそのワシントンの、うん、スミソニアン博物館に寄付される。あ、その時の寄付の仕方、小包に入れて送られてます。え、呪物やん。俺ん家によう送ってこられる方法と一緒やん。いや、だって279カラットのダイヤですよ、うん、小包に入れて普通に郵送で送られるっていう、なんかそのだからもう早くもう嫌やったんやろね、うん、なぜも持っててくれっていう感じでしょうね。っていうもう呪物、キングオブ呪物。確かにそうやな、うん、だからあの購入してください。分かった、俺それで購入してここに、うん、アイリーのここに埋め込むわええねん、いや、ボコーンってなくなるやんここに埋め込むわもうええねん、もうしまっといて、もちょっと手の届かんとこやっといて、飾っとく、もうここにやる飾っとくはい、っていうようなね、まあキングオブ呪物の話ですよ、これは。本当にすごいな。でも、うん、やっぱり博物館に行くと、うん、なんか収まるっていうのはよう行きますよね。やっぱ個人で扱うと、うん、やっぱ契約みたいになってまうんちゃう、あ、呪いとの。だからほら田中さん、次ワシントンいいかな。やっぱほら呪物コレクターやから、うん、やっぱ最終まずそのキングオブ呪物のホープの台はやっぱ見といた方がいいです。ワシントン、うん、ワシントンいいかな、ね、確かに、うん、アイリーの絵と交換できる。もうええってもうしつこはい、ということで皆さん本日もご視聴ありがとうございました。もうすぐさ僕のところにも来てください。